大体ね、周りから見るとその2人の盛り上がってるのはねよくわかんない。でも本人たちはもう絆で結ばれてるなんてね勘違いしちゃって、でその魔法が解けるのが早い人で3週間、早っ、3週間で解けるんだ。で3週間で解けて、まあ一般的な人でも3年、うん、つまり愛だの恋だの言ってるのが冷めるのがまあ大体3年なんて言われてるんです。でそこで、まあね、中にはね、離婚される方もいらっしゃるけど、やっぱね子供がいたりとかすると、まあまあ子はかすがいなんて言って、まあじゃあまあまあちょっととどまるかなんて言うけど、やっぱりね一旦腹立ち始めたパートナー、もうね、もうその人がもう前を通っただけでも同じ息を吸ってるだけでも辛いみたいな、もうここまで来ると結構末期ですよね。でも僕もなんだろうな、まあお互い様ですよ。お互いね、僕が腹を立てることに対して、ね、奥さんも僕に腹を立てたんだろうって、もうお互い何かしらあって、まあ、何度もう今までもう何回何十回ともう別れようというね危機はね、もう思いました。だけど、まあ、実はねおかげさまで私はね、まあ、今の奥さんと25年6年かもうやってます。もう銀婚式を迎えました。まあよく頑張りましたと、僕が頑張っただけじゃないですよ、うん。はい、皆さんこんにちは。 YouTube 農業大学へようこそ。いつもご覧いただきましてありがとうございます。農美事会運営しております山下博之です。さあ今日もですね、農作業しながらでも結構ですので、こちらの農を一緒に耕していきたいと思います。さあそれと本日のテーマはこちらになります。今回はですね、いろんなちょっと聞いてよ山下さんということで、4つご質問いただいているのをまとめてお答えしたいと思います。まあ、その前にちょっとねお知らせなんですけれども、今ですね、まあ農民次会ということで、まあたくさんね、まあ申し込みいただいておりますけれども、今度セミナー自体はですね、第24回のセミナー、これ8月の12日やります。次のテーマはですね、デジタル農業に強くなる農家とはみたいな、まあテーマで話そうと思ってます。まあ、その前にですね、この農美事会にまあご登録いただいている方対象になるんですけれども、今ちょっと聞いてよ山下さんということで、まあオンラインライブでまあ相談会をね、まあちょっとやろうと思ってます。これも定期的にやっていこうと思うんですけれども、まあねちょっといろんなね皆さん方ね悩み相談抱えていらっしゃると思います。それ直接まあお話ししていただいても結構ですし、チャットでお話してくれさっても結構です。まあ顔出しされる方でも顔出しがない方でも全然結構なんで、ちょっと山下さん聞いてくださいよ、実はですねこういうことがあってですね、これどう思いますかとか、まあ、いろんなことをねぜひ皆さん方の声をね聞かせてください。そして時間の限りですね、私もね全てそれにお答えしていこうと思っています。まあ、そこで本題なんですけれども、今回ちょっと聞いては山下さんで、まあ、先にこういうご質問ご相談が多いんだってことをですね、今日4つまとめてお話ししたいと思います。まず1つ目はこちら。いやちょっと聞いては山下さん、親がとにかくうるさくても親とうまくいかないんですよ。なんか自分がやろうとするとすぐ親が口挟んできてっていう、親と馬が合いません問題っていうのがまあ一番目ですね。これも皆さんあるあるじゃないですか。そして2つ目が、ちょっと山下さん聞いてくださいよ、近所にめんどくさい先輩がいて、もうあいつさえいなければ、いますよね、ご近所に、なんかね、なんであの人はあんな人がいなければもうちょっとうちの田舎楽しいのにって人いますよね。まあ、そういう問題。そして3つ目、これねシビアですよ。ちょっと聞いてよ山下さん、うちの旦那ったらね、ちょっと聞いてよ山下さん、うちの妻がさっていう、ここすごいですよ。パートナーとうまくいってませんさあね、これねありがちです。大体35歳ぐらいで大体そんな感じになります。はい。さあそして4番目、ちょっと聞いてくださいよ山下さん、地元の人でやたら絡んでくるおじちゃんがいるんですけどみたいなね、もういますよね、なんかやたらともういちいち絡んでなんかもういろいろ嫌み言ってくるおじちゃんとかね。さあということで、なんと今回4本立てです。親とうまくいきません、近所の先輩でやたらと面倒くさいやつがいます、うちのパートナーがさ、そして地元でやたらと面倒くさいおじちゃんがいるんです。さあこれまとめてお話しましょう。まとめて、実はね私はね、まあ他の動画でもたくさん話してきましたけど、本当親とうまくいきませんでした。私ね平成元年に就農したんですけど、実はもう3日で1回辞めてますから、農大卒業して就農して、でもう一番最初に俺はこういう農業したい、ああいう農業したいって話するんだけども、うちの親がさ、ああ何お前学校出てきたばっかりでまだ農業もやったことないのにね、でけえこと言うんじゃねえよって黙って俺の言うことを聞いて従って仕事しろっていうふうに、まあ雑魚扱いですよ。
ね、だけど何言ってんの、俺はこういうことやりたいから農業やってるんだっていうふうに言ったけど、全然親が取り付かない。お前俺の話聞かないんだったら出て行け、いいよ出て行ったるよって言って、もうそのもう3日でもう決別ですよね。それからいろんなバイトしながら、まあね、農業やってるって言ったって実はもうほとんど実は20から23、4ぐらいまでやってなかったです。ほんとバイトばっかりして、だから、私も実は、20歳から就農しましたって言ったものの、実際農業をがっつりやり始めたのって、まあ、25、6ぐらいかなだったんですよね。で、まあ、やり始めたらやりましたで、結局また親とぶつかるんですよ。もう何やってももう全てにおいてもぶつかるんですよ、うん、だから最終的には27でもうすごく揉めて、もう俺に経営をやらせろって言って親を追い出したんですよね。まあ追い出したっていうか、まあ権限を握ったと。まあそれからね、まあ皆さん何度もねお話している通り経営が悪化していったわけなんですけれども、そりゃそうですよ。やったことない人間がね、27歳の若さで経営やったってそんなうまくいかない。でもまあ親父にしてみれば、やれるもんならやってみろっていうことでやらせてくれた。だから結果としてまあ経営っていうものを学んだんで、まあ良かったんですけど、まあその後ね、確執っていうのがあって、もう親とはずっと口聞かずじまいですよ。うん、で、まあ、ずっと気まずい思いをね、27から47ぐらいまで約20年間、もう20年間ですよ、ずっと仲悪かったですね。仲悪いっていうかもう、まあ、話しませんからね。でもそれで大変だったのがうちの奥さんですよ。うちの奥さんがなんかね、やっぱりなんだかんだ言って実家で盆正月ぐらいは顔を合わせるじゃないですか。でそこで気まずいんでしょうね。うちの奥さんも辛かったと思いますよ。なんか親子がもうちょっと仲良くしてくれればいいのにななんつって。でもこっちも言わせてもらえれば、妻は妻で母親とさ、嫁姑問題でゴタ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 あるわけですよ。ちょっと聞いてよお母さんたらねなんて、なんだよまた嫁の愚痴かよなんつって。え、皆さんのところでもありません？まあ、これ逆に、女性の方、奥様の方が聞かれているであるならば、もうとにかく旦那がさ、なんか全部私通じて旦那になんか言ってくる、お母さんとか、お母さん直接言ってくださればなんて、いやもうよしこさんがさ言ってくださいよ、ひろゆきさん、ひろゆきになんて言って、いやひろゆきって僕のことなんですけどね、よしこさんかっこ仮名ですよ、ね、うちの母親も直接言えばいいのに、いちいち妻、奥さん、妻を通じてなんか言って、なんかちょっとお母さんがこんな風に言ってたわよって、へえそうなんだって、いやそうなんだじゃないの、直接言ってくれれば、なんでいちいち私を通じて言わなければいけないって、なんかちょ待てよ待てよ待てよ、そんなこと言われたってさって、またお母さんからこんな風に言われましたって、うん、分かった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 、なんかさ農業ってさ、農業じゃないとこの問題多くありませんねえ、なんつうかな、ただ単純に農業やりたいだけなのに、その家庭の問題なんだろうな、なんでこんなことになるんだろうな、もうなんかもうちょっとフラットに、なんか幸せに元気よく、うーん、爽やかに、なんかスマートにやりたいですよね。だけどもう家に帰るともう親子の問題があってさ、嫁と姑の問題があってさ、どうしますまあまあ、これ先にね結論言うと、僕たちは結局実家を出た、うん、実家を出る、つまりやっぱ同居してるといろいろある、うん、でもね、この別居したら別居したで、山下さんのところの息子さんは親の面倒見ないんですかって、もうあとはなんかね、まあ、2番目に出てくる近所に面倒くさい先輩がいてさ、近所の面倒くさい先輩が言うのよ、なんだよお前さ実家を出るって、なんだよ地元会えねえなとかさ、いやそんなことじゃないのよ、ただ幸せに暮らしたいからさ、近くのさアパートに暮らしてるだけなのにさ、なんか家を出たらさ非国民みたいな扱いされるわけよ、なんかそういう面倒くさい先輩がいるわけ。でも結果実はこの先輩も本当はね家出たいのよ、同居しててさ、でそれでさもうごちゃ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 って、その先輩も多分家の中でいろいろ会ってるんだろうね。だけど俺たちはさ別で暮らし始めたから、ちょっと関係が少し良くなったり、まあ結構生き生きしてるわけよ、っとなんか別で暮らしてるから自分たちの自由にできるみたいな。ところがその先輩とかからしてみればさ、いつもさやっぱり同居で気遣っててなんかストレス溜まるんだろうね。そのストレスをさ俺とかうちの奥さんとかにさ、いいよなお前たちはなんつって、すっげえ面倒くさい先輩が絡んでくるのよ。この人さえいなければいいんだけど、地元の祭りや地元の行事や地元の会合に行くとそいつ必ずいるのよね。
いやいやいや、お前忙しいなら仕事しててこの解放とか来るなよって言いたくなるんだけど、なぜかそいつが一番に来てるのよ。うわまたあいつ来てるよ、あいつ暇だなとか思いながら、とにかく寂しいんでしょうね。もう誰かと絡みたいんでしょうね。大体そういうやつ地元で嫌われてるんだけど、まあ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 地域だから、まあ、みんな仲良くやよらって、そのダイレクトにさ、あいつのこと嫌いとか村八分とかやんないよ、やんないんだけど、なんかねそういうやつがいて、でちょっとこっちが後輩なもんだから絡まれちゃう。ね、みんなもさそういう先輩いません？俺だけ？いやそっか俺だけか、まあ、結果この面倒くさい先輩、まあ、どうやって克服したかってことなんだけど、まあ、この先輩とね面と向かって戦うなんてもうそれはもう角が立つし、大体ねそういう面倒くさい先輩に限ってさ子供が同級生だったりする。うわー最悪最悪だ、子供が同級生だから PTA でも一緒だったりなんて、うわーマジかよって、消防団では下につかなきゃいけないし、まあ、いろいろ面倒くさいことが山ほどある。でそこでだ、まあ、この面倒くさい先輩がいるんだけど、まあまあ面倒くさい先輩もいるけど、やっぱりいい仲間もいるじゃない。だからいい仲間とこう楽しむ、まあ、まあ大体そのいい仲間と楽しんでる時もその先輩絡んでくるんだけど、そうだな、まあ、どうやって克服するか、まあ、結論言うと、まあ、その先輩と極力会わないようにするってこと。ああそうですねそうですねって、まあ、ニコニコ。だから、まあ、ある意味、その先輩のおかげで処世術っていうの、うまくのらりくらりとかわしていくっていうことをね、まあ、覚えるというね、まあ、もちろん、地元でさお酒の席があったりすると、もう先輩がどこに座るかって言ったらさ、もう遠くのとこに座ってから酒飲んでるわけね。そしたらさ田舎の飲み会ってさ、だいたい1時間ぐらいしたら座が崩れるんだよね。で座が崩れて、なんか先輩なんかいろんな人がいて、まあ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 なんつって、じーっと同じところで座りっぱなしで飲むなんっていうね、ソーシャルディスタンスな飲み方ってのは今であって、昔はさなんか車座になってさ、輪っかになってさ、なんかグループが3つ4つできてさ、酒をついだりね、杯交わしたりな、そういう飲み会が多かったのよ。だからこんな風に飲んでると、その先輩がそのな僕たちの輪に入ってくるわけ。おーおーおーおお飲んでるかなんつって、わー来たよ、めんどくさいやつ来たよなんつって、もうそしたらさやっぱもうおしっこに行くしかないよねあすいませんちょっとおしっこに行ってきますなんつって、うん、もうとにかくね、いかにね上手にねその先輩から逃れるか。めんどくさいよね、なんでこんなことしなきゃいけないんだろうね。さあそして3つ目、ちょっと聞いてよ山下さん、パートナーとうまくいってないんですよって。これはねもうこれも僕にはわからないなぜかそれはあなたたちご夫婦の問題だからって言いたいとこなんですけど、ね、やっぱ僕もやっぱありました、うん、やっぱりね結婚してね愛し合って結婚したはずなのに、なぜか知らないけど3年たち5年たちするとあれれ、なんで私はこの人を選んでしまったんだろうというね、現実にふーんと戻っちゃうんだよね。ね、なんかね男と女がねなんか特別な なんかなんとかなんとかっていうのが出てね、その時ね、その魔法の、そのアプリかなんかでこうくっつくようになんかできてるらしいねってよくわかんないけど、でそれであの時はもう相思相愛になって、この人が運命の人だなんて思っちゃうんだって。でも周りの人はそういう魔法がかかってないから、いやまあこいつらまあ多分、3年で別れるだろうななんつって、で本当に別れて当たったなんつって、大体ね周りから見るとその2人の盛り上がってるのはねよくわかんない、でも本人たちはもう絆で結ばれてるなんてね勘違いしちゃって、でその魔法が解けるのが早い人で3週間、早っ3週間で解けるんだ。で3週間で解けて、まあ一般的な人でも3年、うん、つまり愛だの恋だの言ってるのが冷めるのがまあ大体3年なんて言われてるんです。でそこで、まあまあね、中にはね、離婚される方もいらっしゃるけど、やっぱね子供がいたりとかすると、まあまあ子はかすがいなんて言って、まあじゃあまあまあちょっととどまるかなんて言うけど、やっぱりね一旦腹立ち始めたパートナー、もうね、もうその人がもう前を通っただけでも、同じ息を吸ってるだけでも辛いみたいな、もうここまで来ると結構末期ですよね。でも僕もなんだろうな、まあ、お互い様ですよ。お互いね、僕が腹を立てることに対して、ね、奥さんも僕に腹を立てたんだろうって、もうお互い何かしらあって、まあ、何度もう今までもう何回何十回ともう別れようというね危機はね、もう思いました。だけど、まあ、実はねおかげさまで私はね、まあ、今の奥さんと25年6年かもうやってます。もう銀婚式を迎えました。まあよくがん、まあ、頑張りましたって僕が頑張っただけじゃないですよ、うん、お互いね。で結論言うとパートナーとうまくいってませんっていうことなんですけど、何とも言えませんけど、でもまあその時僕が長く、パートナーと一緒にいれた、秘訣はやっぱ考え方変えました。考え方、ただやっぱりあるいろんな本読んでたらこれすごいこと書いてあったんですよ。一番仲うまくいかない人とくっつくらしいんですね。なんでなんでわざわざそんなことになるのって、なんか
あえてな、まあ、例えばその本とかでいくと、なんか人は生まれてくるのになんか魂の修行だみたいな話だったわけですよ。でそうなるときに結婚というのが一番いい、魂の修行になって、あえて、なんかもう逃げられないような関係のところ、つまり家族や親子や、夫婦とか近所とかいう、そういうふうになって、そういう面倒くさいやつとセットになる。さあこの面倒くさい状況であなたはそれでもニコニコして、涼しげな顔して人生をやっていきますかっていうゲームらしいんですよね。でその本を見た時になんだそれはと思ったんだけど、なるほどなるほどと、まあ、そう考えるとまあ合点がいくなと。これは自分がここでね、腐れるんではなくて、よし分かった、だったら、相手が喜ぶことをしてあげようとかっていうふうに考え方をこう変え切る、自分を変えるための訓練なんだ、練習なんだ、そのためのステージなんだ、なんてとこまで自分のマインドステージをブワーって上げていくと、あら不思議、腹立たなくなるというね。なんか何の話か、何の話をやってるかってもうピンとこないかもしれないけど、やっぱこれ今日のお話って実はこれ人間関係なんですよね。人は人間関係と、体の健康と、そして経済お金、大体悩み相談っていうのはこの3つなんですよ、全てにおいてね。だからこの、心の問題、いわゆる人間関係の問題であったり、お金の問題であったり、まあ、コミュニケーションの問題だったりっていうふうに、ほぼほぼ大体体の健康の問題だったりっていうふうに大きく、その3つだというふうに言われている。その中の一つがやっぱり人間関係なんですよね。で、組織社会会社などにお勤めになられて人間関係に病んでる人が、まあ、農業業界によく来られたりします。でも農業にも人間関係っていうのはあるので、まあ人間関係の克服っていうのは田舎に来れば克服されるわけじゃないです。田舎に来れば来た分もっと面倒くさいことがありますよって話です。さあそして最後、地元の人でやたらと絡んでくる人がいます。まあこれさっきの話にもあるんですけど、これね、なんだろうね、これ割と同級生だったり同世代にいたりするんですけど、やたらとなんか監視してくるやつ、俺がやってることをもうずっと見ててすぐなんか真似するやつ、でやたらとなんかライバル心燃やしてくるやつってなんかいません？あなたの周りに。僕もほら結構自分勝手好き勝手なことやるんだけど、なんかなんていうのかな、すぐライバル心こう通す、燃やしてきて、まあ、邪魔しようとするかなんかチクチク言ってくるやつ。そこ おのともやればいいのにって思うんだけど、なんか僕は淡々と自分の好きなことをやっていってるけど、なんか羨ましがる、まあ、妬みですね、妬み、で妬みつらみって全然生産性がないから、結果その人が自爆するんですよ。自爆というか、まあ、結局自分で潰れていくんですよね。だからこれに関してはいやいやよ、いろいろ言われたり、なんか嫌み言われたり、ライバル真似されたり、いろいろ監視されたりするの嫌だけど、そういう人っているから。でもそういう人って本当に自爆するんです。なぜかって、妬みとか妬みつらみ、愚痴泣き言言ってる人がうまくいくわけないじゃないですか、原理原則から考えると。で結果僕もいや言われるの嫌だけど、まあまあこの人もいずれね自滅するんだろうなと思ったら、本当にそういう人はどんどん勝手に自滅していきました。まあこれね、何の参考にならないかもしれませんけど、やっぱりね、ここのねコミュニケーションの問題ってすっげえ難しいんですよ。だけどまあね、このちょっと聞いてお山下さんの中で、まあ今回またね7月29日は皆さん方の話聞かせてもらったりしますけども、まあ、その中でもこのコミュニケーション、地域の問題、人と人とのつながりの問題、人間関係の問題って、これね多分たくさん持ってらっしゃると思いますので、まあ、ぜひねそういうなんかお悩みなんか、まあ僕もそんな解決はできないけど、ちょっと話してくれればすっきりするじゃないですか。いいですいいです、もう悪口でいいです近所のねこいつが嫌いでねってもう悪口でいいです、もう言いましょうよ、ね、で言ってすっきりして、そして我々はとにかく人生、農業人生を楽しむっていう選択肢を持たなきゃいけないから、まあまあみんなでさ酒飲みながらさまあまあ悪口言いたい会とかもダメだけど、まあすっきりしようよって話です。まあそんな機会にねこれ使っていただければいいなと思ってます。はい、ということで今回ね、ちょっと聞いてよ山下さん、まあいろいろタイトルがございます。で今回の動画はですね、違うタイトルで4つのタイトルで、同時に発表します同時に4タイトルで発表するんですけれども、内容は全部一緒です。つまり4本動画を上げるんですけれども、なんと、内容は一緒
ですから、ここに書いてある親と馬が合いません、近所に面倒くさい先輩がいます、パートナーとうまくいってません、地元の人でやたら絡んでくる人がいますっていうタイトル、サムネイルが4つありますけど、これどれ見たってこの話ですよ。お気をつけください。はい、ということで今回はですね、これで終わりたいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。もっと勉強したい、もっと学びたい、そして稼げる農業者になりたいという方のために、農ビジセミナーメール講座をお届けしております。今ご登録いただきますと無料でご相談に応じております。詳しくは農ビジで検索してください。一緒に農を耕しましょう。